私を知る。お、はい。昔話の絵本だ。夫婦の小石というタイトルみたい。なんだそりゃ。たくさんの男の人が涙を流す石ころを重たそうに運んでいる絵が描かれた表紙だ。全く意味がわかりません。全く意味がわかりません。おう、おお、視界に入らなければいけんのか。これ懐中電灯すげえ荒ぶってる。重要だね。こんなと、うん、なんか今キランってしたよ。なんだなんだ。向こう側、向こう、あ、落ちてる。はい、ん、少女コミックを拾った。何拾ってんねん。クラスの子たちがいつもお話ししている漫画、途中のページがべったりくっついていて開けない。何でくっついてるんですかね。何でくっついてるんですかね。米粒とかかな。やば。ご飯中に漫画を読むのをやめましょう。やめましょう、MC。私読まないよ。さて、どこにいる。あ、そこにいますね。おお、バレなかった。基準がわかんない。わかんないね。近づくとダメなのかな、やっぱ。一定距離保っていかないといけない。走っちゃいけない。もうすごいセーブしたい。セーブしたいね。もう怖いよ。もうここまで来るのにね。もう。なんか鳴ってるよ。鳩。くるるいって。あれ、カメラ？防犯カメラじゃねえあれ。袋じゃねえあれ。袋？あ、本当だ。なんやあれ。かわいいね。サーチライトじゃん。かわいいね。あれに映ったら。襲われそうだね。つか何もねえぞ。明日から奥に行くのか、これ。あそこそこ、ここ行ける。平気だね。こっち、あ、なんかあるね。ほい、10円。まあありがたい。うん、待って、なんか今通ったよ。カラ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 言ってた。 あれなんかあれじゃないか。あ、怖かった。何今の。え、何これ。なんでいきなり出てきたん。もう確実に狙ってたよね今あれ。ビビったね。うまいねこれね、ゲーム作った人ね、驚かすの。うん、なんかもうまんまと制作者の策略にハマってるからね。 MC いいね、客ですよ。本当にお化けが書かれた絵本だ。悪い子供、お化けが食べている。怖い本は苦手だな。悪い子供を食べる。じゃあいい子だからりんちゃん食べられないじゃないか。セーブしたいよ。セーブしたいね。こっち何がいいの。うん、足。あ、待って、セーブがある。やばいやばい、セーブ。どうにかな。セーブ、セーブしたぞ。ありがとうございます。ありがとうございます。本当にありがとうございます。本当、電話機様様、足消えた。電話機様様、ありがとう。おお、あのフクロウには近づきたくないな。お、なんか落ちてますな。また紙飛行機をマジで何に使うの。あ、なんかいる。いるわ、さっき押されて。しかも顔あんな感じなんだね。なんかごちゃごちゃしてるね。ね、なんか煮えたぎってるよ顔が。これでも横通らないといけないんだよね。あ、来てますね。いや、来てますね。バレなかった。あ、また目の前にいる。これ基準がわからないね。平行移動じゃないとダメなやつかな。いや、多分違う。あ、待て待て、映る映る、これ。オッケー、うまい。ちょっとまだいるね。あいつ走ると追っかけてくるのかな、もしかしたら。多分普通に歩いてる状態と走った状態はダメなんだろうね。ダメなのかな。今平行移動、平行移動でゆっくり移動してますね。ここ遅れ、あのお化け。まあ、多いな。袋もいるな。ちょっと先にこっちから行きたい。あ、あれ？今さ、何もないところから走ってったよね。ちょっと怪しいですな。もうやな。あ、セーブがあるよ。セーブポイント様様やで。セーブがあるよ。セーブ。セーブ。セーブ。
あーもうもう心臓痛いでございますよ。なんかさ、セーブポイントの安心感。ほんとな。さあどこに、あ、いたね、そこにいるのね。あいつなかなか、そこにもいるの。めっちゃいいんじゃん、絶対進む先にもいるよ。こっちにもいる。いそうじゃない。確かにいそうだ。どっくんどっくん行ってる。もうライトの荒ぶり方半端ねえよね。手首めっちゃ動かしてるよ。おふくろがいる。つか、袋めっちゃいるやん。すげえいるじゃん。あ、これどうすればいいの。しかもそっちにもいる。ここを通らなきゃいけないのか。これバレる。今行って、そこにもいるじゃん。これ平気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 っぽい。バレたなんで、バレた、基準がわからん。なんでバレるんだろうね。なんかとりあえずめっちゃ近いよね今は。多分半径何センチメートル以内はバレるみたいな感じなのかな。ある程度距離があるときは全然気づかないから、うん、距離取って歩いていけばなんか大丈夫そうだよ。バレないね。ただね、あのフクロウが邪魔だね。まあそれはちょっと避けていきつつって感じよね。さて、ちなみにあのフクロウのあれにさ、ライトが当たるとどうなるんだろうね。フクロウを襲ってくるか、警報が鳴るか。待て、とりあえず間に合わないじゃん。難しいな。待て、お前もそんなところにもいるんかーい。あいつのね、まっすぐ進めないの。ここ、うん、2体いるよ。え、2体一気に襲ってくるのかな。来るんじゃない。ちょっと行ってみる。そう、来てますね。あ、いや、来なかった。あれ、本当だ。これバレない。あともう1体どこにいる。今あかんくない、そこ。そうだね、そこにいるのか。あ、これバレる。バレた。フクロウの目にね、追いつかれた、あのままだったら。え、やば。警報器ですね。警報器ですね。すげえ顔してたね、今ね、あいつね。ピューって顔してた。ピューって顔してた。ブサイクだな、本当に。あ、じゃあそのまま回っていけばいいじゃん。あ、そう。いけたー。バレたー。なんでー、なんでー、基準がわからん。もう当てられない。そっちにとりあえずまっすぐ進んで。バレなかったよ、バレなかった。セーブしたい。もうここだけ行っただけで俺はもうこのゲームクリアしたと思ってもいいぐらいの達成感がある。すごい死んだからね。またいる。おー、気持ち悪い。そこで手を出すな。俺はギリギリ。またフクロウも嫌がるしさ。このフクロウなんやねん、マジ。そしてそこにもいる。ライトに沿って。あ、なんかいたいたいた。気をつけて、前方注意。前方前方何がいますか。いや、なんか通ったよ。ゆいちゃんじゃないの。え、わかんない。待て、近いぞライト。あ、なんか部屋がある。待って、ここゴールじゃない。ゴールじゃない。まだ先がある。お前ふざけんね。早く安心させろよ。どっくんどっくん言わないっていうのがこんなにも安心することだとは思わなかった。電話機受話機、鍵かよ。もういいよ。ビックリマーク2個出てたよ。ほんと重要アイテムだろう、ね、図書館の鍵とか全体的な鍵じゃん。確かに。待って、電話機ないの。俺ここでセーブしたいよ。確かに一番置いてそうなのね、電話機ね。なんでないねん、ここねえ。またあそこ戻んの。そこ出られんじゃん。出られる。
ターがセーブ。セーブしよう、セーブ、セーブ、セーブ。セーブ、セーブ、セーブ。図書館走っちゃダメ。知るか。俺は走る。早くセーブしたいんだ。セーブ。で、油断した時に出てくるとか。やめてほしい。セーブ。お願いします、お願いします。ありがとうございます。よかったね。ああ、ほんと疲れた。どんだけ死んだと思ってんだよ。多分ゲームカットすると思うけど、めっちゃ死んだからね、ほんとに。びっくりするぐらい死んだね。びっくりするぐらい死んだ。もう途中から MC 飽きてたもん。頑張ってー。頑張ってー。こんな感じだったよ。そんなバカにしてない。さて、じゃあ進みましたよ、MC。ちゃんとアドバイスしたもん。アドバイスしてた？ありがとう。じゃあちょっと向き合おうか、ゲームに。向き合って。やっと入れるよ、ここに。おぉ。あ、図書館の割に博物館みたいになってんじゃん。つか、明る。この後。うわ。なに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 、急に電気割れちゃってさ。もう嫌だ。私のセリフだ。俺のセリフだ。お外よりも暗い。それな、月の光ないしな。どうしよう、怖い。明かりつける。何が走ってったの？絶対違うよ。絶対違うよ。MC なんか言ってやってよ。だって俺のセリフだって言うからと思ってた。あ、そういうそこじゃねえよ。はい、ほら MC 集中して、やる気出して、もっと前来て。だってセリフ取られるし。わー、拗ねちゃったんですけど MC が。どん、皆さんどうにかしてください。元気づけて MC をね。まあね、へこませたの俺ですけど。じゃあ気を取り、虫が飛んでる音する。何があるのか。ブンブンって。締め出された。そしてこんぐらいじゃビビ断り様やんけー。おお、お前なんでいんの。ナイスナイス、すごい避けた。すごい避けだったね。待て、お前まだ出てくるの。これ多分直線で危ない。そしたら危ないよね。いや俺何もやってない。あ、いい、これどうすればいいの。直線移動したらやばいと思う。でもあいつ関係なく。あ、なに、危ねー。新しい動きを覚えてる。待て、出られ、出れ、出れない。あー、切られそう。これやばいな。角を、あ、避けて。うい、よし。これどうしたらいいの。すごい動き方するじゃん、こいつ。断り様が出てきたところから出るのか。おっと、おれ、そこ邪魔。行かせる気ないね。待って、こいつどうすればいいんだ。手と足と首のあるもの。危ない。お、あれか、道具。道具、ウケる。道具、今度はそれ身代わりか。これでいい、これでいい。断りさ、まあこれでいいですか。ちゃんと手と足とね、首もありますよ。はーい、許してちょんまげ。はい、お疲れ様でした。お疲れ様です。お疲れ様です。うわ、かわいそうに古い勾玉を拾った。何それ。壊れた土偶についた、ついてたと思われる小さな勾玉。いろんな緑色が集まったような色だ。あれってさ、土偶って言うんだね。うん、さっきのあれ知らなかった。知らなかった。嘘でしょ。まあいいや、先進もう。うん、 MC はね、あんまこういうの興味ないからね。なんか見てるのは好きだけど、名称とかはちょっといいかなって思っちゃう。あー、そっか、覚えるの苦手だから。俺は結構ね、こういうの好きなんでね、覚えてたりするんですけど。まあね、みんな人それぞれですからね、興味があるものは。ん、なんか虫が飛んでるような音が。虫が飛んでるような音か、これは。ん、勝手に動いてる。お、いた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 、だから
だからなんで待たないの。そしてセーブがちゃんと置いてあるってことはイベントですかね。はい、怖怖いね。はい、今会いに行きます。何ここ、ガスボンベというかあれだね、あの温度調整、こんなの図書館にある普通。うわ怖っ。なに、線路にいた女の人あんなでかかったっけ。お姉さんっぽいよ。でもあんなでかいっけ。サイズ規格外だけど、サイズがちょっと狂ってます。危ねえな、ボンを手やめろ、また出てくる。おい、なんだこいつ。虫、見て。はい、おお、通り過ぎてった。あ、戻ってった。往復してるのかな。あー、往復系ですか。どうやって受けましょうかね。なんか落ちてたね、ここに。うい、紙飛行機。とりあえず一回そこにいたら。そうだね、来るかな。来るね。あいつ曲がるんだ。もうやだ、もうやだ、もう。あいつ曲がるんだ。あいつ曲がるんだって。もうめっちゃ、あ、いたっつって突っ込んできて。あ、ここにいいんじゃん。あ、ここにいいんじゃん。お前は誰？ブッサイクな顔しやがってよ。ダッシュ尽きてやろうが、ほんとに。おい、虫来いよ。あ、その前にあれ取らないと、紙飛行機。紙飛行機。はい。ここで引き返すって結構早く引き返しちゃうね。バレたー。ここで走るからじゃん。おお、よかったよかったよかった、振り切ったね。あれ、ここ最初、あ、最初に閉じ込められてた場所やん。おい、ちょっと待て、ちょっと待て、お前もなんでずっと止まってんねん。待って、あ、そして落ちてる。理科の教科書は置きっぱなしになっている。鏡に物が映るのは光が反射するから。光がなければ鏡に物は映らない。なんかこれフラグだぞって書かれたページが開かれてる。最後にさ、ゆいちゃんが見たの鏡だったよね。鏡だったね、あれに。ねえ、うん、映ってはいるのかしらね。そうだね、彼女は映ってるのかな。うん、なんかこう、ゆいちゃんもう死んでるフラグが立ってるよね。立ってるからね、ちょっと怪しいね。あ、お、あ、うわ、つぼが割れてる。かわいい、かわいい。これ敵？絶対敵。絶対敵だね、これね。あれ、多分さ、殴り殺すタイプのさ、やつだよね。待って、めっちゃ追ってくんだけど。え、中まで来るの？ほんとだ、ついてくる。かわいい、かわいい、かわいいけど、これ触れたら死ぬね、多分ね。え、てか、どこまで来るの？え、どこまで来るの、これ。ここまで。あ、あ、壺に戻った。何だったんだ、ね、すげえ邪魔だな、あれ。ちょうど真ん中に、ちょうど真ん中に壺なんて。まだいる。今度はなんだ。もう一個あったよね、さっき壺。ありましたね。まさかそいつもいるね。これ消したらどうなんだろう。おー、電気消すと止まるのか。なるほどなるほど、これで一つね、解決策が分かった。何あいつ、電気をつけるとテンション上がっちゃう系。よし、テンション上がっちゃう系って。単語が面白い。リア充と同じだよね、光に寄ってくるっていう。ガじゃないか。ガだよそれ。ガと同じか。すげえ失礼なこと言った。うわ、来ましたよ、例の場所。ついにボス戦ですね。なんかフォンフォン言ってるね。あれ、開けられない。あ、開いた。フォンフォン言ってる。
さあ MC 準備はよろしいか。怖い。MC もう少し前出ようよ。怖いんだよ画面近くて。マイクを拾わないでしょ。だってそれ音よく拾ってくれるんじゃないの。俺の声がでかすぎて MC の声が消されちゃうでしょ。じゃあ上司が離れればいいんだよ。そっか。はい、じゃあいきまーす。ライト消してきまーす。取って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 、あっ、お、消えてった。まさか取り込まれてんのかこいつ。ほら、さあどうしようかねこれね。鏡、え、ん、ん、あれ、なんか色が薄い。りんちゃん、もう一人の僕、いや私か、もう一人。びっくりした。ちょっと危ない、危ない、隠れる。それ効果あんの。あるね、あるね、あるね、あるね。笑い声かわいい、不気味だけど。いや普通に声だろ。これどうしたらいいんだろう。かあ、電気を消せばいいんじゃないかい。隠れんの早っ。お前さあどこから出てきてんねんと。電気を全部消すんだ。はい。はい。近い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 。はい。見えてたね、光があるところ。どうも。はい。ほらほら、私がどこにいるかわかるかい。いや、どう考えたって。待て待て、左の方にもなんかいるんですけど。あ、二人？え、二人もいるんですか。はい。二人いる。消せ。消す。オッケー、バーテー。2人がいるってなんだ。2人もいる。これどんどん増えてくパティンじゃね。次3人じゃね。これ難易度高い。あ、待って、3人いるじゃん。3人いるよ。いや、いるね。そこに入ろう、そこに入ろう。おい、来いよ、来いよ、近い。はーい。余裕余裕余裕のよっちゃんです。余裕のよっちゃんです。いやマジさ、映像ないからすごいあれなんだけど、余裕のよっちゃんですって言った後、私の顔を見てうんって一言うなずいたんだけど、何何察してください。おい、来いよ来いよ、はーい。さあ純粋に疑問なんだけど、段ボールに隠れるぐらいでなんで隠れられるんだろうね。てかさ、相当でかい段ボールじゃないこれ。すごいよね、人一人すっぽり入っちゃうぐらいの段ボール。やばいやばい、はーい。とんでもねえ数がいたぞ今。私何人いるんだっていうね。本当だよ。そしてなかなか離れていった。もうなんかドッペルゲンガーの領域超えてるからね。出会ったら死ぬというより、はい、全部消した。あ、暗っ。何の音だ。ん、段ボールに隠る。ああ、隠したな。かぶせたんだね。てんてんてん、はぁ、あ、ってなってる。もう大丈夫かな。フラグ立てんなよ。大丈夫ない。大丈夫ねえだろそれ。フラグ立てんなよ。結局ゆいちゃん何だったんだよ。ここにもゆいはいなかった。いやめっちゃいたけどね、あれ。すげえいたけど。あれも結局自分だったってことか。え、でも赤かったじゃんリボン。うん、そう見えただけなんじゃない。そういうことかな。期待で見えちゃったんだよ。そういうことか。多分そういうことだと思うよ。ゆい。シュンってなってる。かわいい。かわいいね。かわいいね。探さなきゃ。でもしたたかだよね。でもさ、こんな経験して探す？探さない。絶対嫌だよね。怖すぎたわ。まず昼間に探しに行くわ。本当だよ。なんで夜行くの？夜しか自由時間ないんじゃない？夜の街。夜の街は何もかもがおかしくなっています。よく知っているはずなのに、どこを歩いているのかわからない。私しかいないはずなのに、足音だけがいくつも足跡をついてくる。どこが足跡をついてくるに見えるんだ。いくつも跡をつけてくる、ついてくる。いくつも跡をついてくる。それ風の音すら恐ろしい。はいはい。いや俺でさえ恐ろしいわ。
はぁ、終わった終わったな。はい、というわけで一旦ここで切らせていただきたいと思います。ますそれではバイバイバイバーイ。